持っていることから就任されていますが、もともとは三軒の職で、琴の手付けは後からつけられたと思われています。その曲を池本藤江先生が編曲され、編曲松尽くしとして演奏されてまいりました。今回は特別に途中に八千代獅子も組み込まれております。そしてとても楽しいのが歌詞なんですが、数え歌形式で1本から10本までを各地の名所の松を並べて歌い上げています。歌詞をご紹介いたしますが、1のつく松、2のつく松、皆さんも想像しながらちょっとお聴きいただきましょう。歌い早瀬や大黒、1本目には池の松、2本目には庭の松、3本目には相模松、4本目には滋賀の松、5本目には御用の松、6つ昔は高さもの尾上の松に曽根の松、7本目には姫子松、8本目には浜の松、9つ小松を植え並べ、東で豊久の伊勢の松。この松は鵜城の松にて情け有馬の松替えに変わらぬ色の相生の松、またいついつの約束の育地をかけて喜び連理の松に仁義を込めてめでたいな若恵比寿、このような歌詞になっています。